自律神経専門家チカ子の部屋へようこそ。今日はちょっと場所が違うんですけれども、またミッチー先生のモニカさんに来て、今日はミッチー先生のお客様なんですけれども、ちょっとお薬をたくさん飲んでいて、飲まなくてもいいお薬はないのかなということでご相談を受けましたので、はい、これからお客様とお話ししようっていうところでございます。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、ミッチーが動画を撮る係です。ミッチー先生に今日は動画を撮っていただきます。はい、ちょっと僕が昔から大事にさせてもらってるお客さんなんで。はい、どうも。ということで、こんにちは。どうも、動画いつもなんかです。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやいや、うん、これいつでしたっけ？16日ってなって4月5月、今月、あ、もう6月だから先月か、5月16日にこれ作ったよってなってるので、その時はまだ入院してました。入院してましたね。入院してました。入院してる時に退院したのがね、20何日でしたから。あ、でも退院したばっかりなんですね、まだ。そうなんです。4月に心筋梗塞になったんですよね。手術したんです。4月に手術して心臓のステントを3本入れたんですよ。ステント3本入ってる。3本入ってる。あ、それで、なんだろうな、心臓の、半分がなんか維持してたって言うんですよ。あ、半分、そっかそっか。あ、それで今このお薬を飲んでいて。そうなんですよ、で心臓の方、ね、ちょっとびっくりされたと思うんですけどね。であと、コレステロールと、血糖値って高いんですか？いや、それがね、コレステロールの血糖値、いつもね、健康診断受けてたんですけど、はい、一度も引っかかったことないんですよ。引っかかったことない？ない。いつも高橋さんって、数近くにいるクリニックさんで、同じ先生ですごくいい先生だもんですから、そこでいつも健康診断受けてたんですよ。でも心臓も異常ないし、血糖値もコレステロールも全く異常なかったんですけど、やっぱりあれから、去年してないから、去年はしてなかったんですよ、健康で、もう自信あって。あれ、もしかしたら風邪っていうか、なんか流行って、今流行ってるの風邪とかに、風邪かかったりしました？一回ね、コロナかかりました。あ、去年？あ、コロナ。うん。かかったのいつ？去年ですか？去年ですね。去年のもう終わり頃に一番下の子が学校から持ってきたんですよ。あ、そうなんですか。で、一番最初にお母さんに移って、そして上の子に移って、そして私に移って、最後に父親に移ったんです。5人家族で全員にぐるぐる回っちゃったんです。それもみんなすごい軽かったんですよ。あ、軽かった。それで一応私は何かこう酸素うちの、お嫁さんが管理栄養士なんですよ。あ、そうなんですね。病院の。あ、これもあって、それから息子がコロナの検査を持ってきて、あれしたら陽性になったっていうので、でも全員病院も何も行かないで、薬も何も飲まないで、自宅療養で、それで全員治りましたね。ちなみにワクチン打ってます？ワクチンはね、3回打ってます。3回打って。わかりました。はい、そしたら、そのワクチンとかもね、結構その、今回急に心臓の、血管詰まっちゃったんだと思うんですけど、そうなんですよ。ちょっとこういうことやったらないかもしれないけど、ワクチンも、血栓ができやすいみたいな、報告もあるので、この中でだってなったことないでしょ。急だったんでしょ。心臓も、定期的に、健康診断とか。そうですよ、全然異常なしで、何事もなかったんですよ。だからこのコロナ禍の血液をサラサラにするお薬は飲んでた方がいいと思うんですよね。あと血液サラサラの薬は飲んでた方がいいのと、コレステロール高
くない、高くないのにちょっとこのお薬は多すぎるかな、うん、高くない、だからねこれ看護師さんが、うんね、これだけ飲んだらいいよって言われた、うんうんうん、あとだからねこの、うんうん、なんていうんですか、ピンクのこれこれ、ね、これがね、うん、これ血糖値も下げちゃうんですよね、だからこんなのはね、糖尿も何もないし、血糖も何も高くないから、一回も引っかかったことないんですよ。うん、これ飲まなくていいよってね、看護師に言われて。ああ、そしたら。この中抜いたんです、私って、うん。あ、これそう、ちなみにパックになってます、朝。朝、全部ね、持ってたんですよ、薬。ああ、そうなんですね。うんうん、ああ、そしたら、そこから自分で抜いて飲まなきゃいけない。抜いて飲んでる。抜いてるんだね。そのとね、抜いてるのもね、いいと思うよって言ったこれを抜いてるんですか、そうそうそう、コレステロールも高くないんだったらこれもいらないんです、これも抜いたんです、うん、これとね、これは抜いたんですよね、うんうん、これとこれ、これ、まあ、血糖が問題なければ大丈夫、うん、コレステロールが問題なければ大丈夫、うん、で、これを飲むんですよ、そう、これとこれは血液サラサラなんですよ、そうです、これがこれとこれは飲んだ方が、はい、心臓にはいいですね、うん、はい、それからで、これタピキャフは胃薬なんですよね、うん、ただ胃酸を抑えちゃうから、うん、胃酸抑えすぎると、うん、今度消化がうまくいかなかったりとかしちゃうんだけど、胃の調子悪くなりやすかったりする、全くないんですよ、全くないんですよ、もう胃だけは丈夫だ、そしたらこれもね、いらないですね、バツバツ書いてください、バツって書いてください、バツにしてください、そう、だいたい看護師さんが言ってたのと同じかな、そうなんですよ、うん、あのね、男性の看護師さんね、うんうん、先生ね、うん、あの買ってやってるけど、うん、こんなに飲む必要ないよって、あ、こんだけ飲んでたら親切な看護師さんですね、だから、ね、先生の言う声がいい、知れたらね、クビになるんだけどね、うんうん、でもね、お母さんだけ言うとこはって言われて仲良くなっていや、いい人と仲良くなりましたね、うんうん、あとね、これも、あ、そうか、これこっちが、これこっちが血糖下げる、あ、間違った私、こっちが血圧下げる方で、こっちが血糖下げる方なんですよね。あ、これで、これはね、もう、これ飲んだ方がいいよって書いてあるね。そっか。黄色のこれ三角でしょ。うん。うん。そうそうそう。投資がね。うんうんうん。これはね、一個なんですよ、一日。うん、1日1個ね、うんうん、血糖下げるんだけど、うん、なんか、飲んでて、なんだろうな、血糖下がりすぎて、うん、あ、なんかふらついたりするって言いましたよ、ふらついたりする、ぶつけたんですって、ぶつけたんですよ、ほんと、うん、じゃあだからね、これ飲まない方がいいんじゃないかな、これ、これは、いや、ここに書いてあるんだけど、うん、低血糖を起こすと、まあ、うんと、ふらついたりとか、脱力感があったりとか、うんうん、意識障害とかなるかもしれないから気をつけてねってなってるお薬なんですよね、あ、そうですか、だからもうバッテンでいいですね、ちょっとね、ふらついてなんかなるんだったら、うんうん、この血圧の薬と血糖の薬、まあ、もしね、これ、まあ、ちょっとこれからちょっと継続的に病院かかると思うから、そうなんです、1ヶ月1回で最初のうちはね、1ヶ月に1回ぐらいちょっとね、うん、倒れたばっかりだから見てもらった方がいいとは思うんです、うん、ちょっと ね、うん、あの手間だけど、うんうん、でその時行った時に、うん、ちょっとなんか血糖値高くなってるよとか言われた時はこれ飲んだ方がいいと思うんですけど、必ずね、どうもね、あ、書いちゃった、ごめんなさい、いいですよ、書いちゃってください、もういっぱいあるから、これなんかもういっぱい、うん、もうこれこれってね、うん、血糖値がちょっと上がってくるようだったら飲んだ方がいいんだけど、だからあとは、そうだね、うん、血圧も今高くない、血圧、うん、血圧がね、うん、すっごい低くなってね、低くなっちゃったの、低くなっちゃってんですよ、だから前はね、ちょっと高めだった、だいたいね、160前後だった、あ、160ぐらい、あ、ええ、ちょっと高めだね、でも、うん、そうだな、血液サラサラの薬飲んでちょっと下がり気味になってるっていうのもあるのかな、それ以上は下げなくていいと思うから、そうですね、うん、ちょっとなんか飲まなくていいよっていう薬が増えちゃったかないや、これが飲む薬ですよね、うん、これ3種類しか飲めなかった、うんうん、
でも飲まなくていい薬の方がね、うん、私はもう薬飲みたくないんですよ、うん、それだったらちょっとね、ここ飲まなくていいよってなってるんだけど、これがね、心臓の方のお薬なんです。あ、そうなんですか、うん、だからね、ちょっと私が言うのと看護師さん言うのとちょっとこれが違うんだけど、こっちをこの血糖を下げる薬をやめて、はいはい、でこちらを飲んだ方がいいかなと、はいはい、明日これもつけてください、うん、だから飲むのは心臓の方に関係ある、まあ、他のもね関係あるといえば関係あるんだけど、ぐるっと回ったら関係あるんだけど、はいはいはい、血糖値も高くない、コレステロールも高くないって言ったら、はい、これね、2個ね、2個ね、これは細長いの2個、うんうん、これ白いの1個、はい、で、あとこれ血液サラダ、ちょっと細長いの1個、はい、1個ですね、1個1個、ね、はい、はい、は全部で4つですね、これ4つですね、これでいいと思いますね、はい、あとちょっと定期的にかかっていって、血圧高くなってるよとか、コレステロール高くなってるよとか、血糖値高くなってるよとかって言われたときは、ちょっとね、また飲んだ方がいいとは思うんですけど、6月のね、13日がね、次のね、1ヶ月後の6月13日、6月13日なんですよ、それが病院行く日。これは血圧、これは血糖がどうなってるか見て、はい、これは血圧がどうなってるか見て、はい、これはコレステロール、はい、コレステロールの値がどうなってるかっていうのを見ていって、はいはい、うん、でこれどうぞ、これとこれとこれだけですね、これとこれね、はい、はい、はい、お願いします。あ、これも飲むんでしたっけ。あ、これはね、バッケンつけてる。あ、バッケンですね。これはね、なんかね、戦争からこれやめなさいって言われたの。あ、結構ね、これね、うん、あの筋肉の方に、うん、まあ、副作用が出ることがあって、うん、別に運動も何もしてないのに筋肉痛が出てきちゃうとか。それだったんですよ。出てきた？あったからじゃないかな。なんかあちこち痛いなみたいな感じに。あのね、心臓にこの筋肉のなんかあれが出たんですって。あのね、心臓なんだかな、心臓の筋肉に、あの普通退院した時に、だから10060から100なのに、2600あったんですよ。それすごいですね。うん、ああ、CQ かな、なんだろうな。それはやめ、うん、これやめた方がいいよ。うん、2600になって、それで、あの、入院して、2600だったら入院した方がいいって言われて、はい、その筋肉なんですって。だからなんかね、筋肉使うことやったって言われたんですよ。明日これ飲まない方がいいわ、うんうん、でもこれは絶対飲まないと、飲む方がいい、うん、はい、もう最初からもうね、うん、看護師さんやめてるとか、うん、病院に行ってからこれ飲んでない、そしたらじゃあ飲むやつはこの 1,2,3 種類で、粒は1個、1個2個で、はい、4粒そういうことで、はい、もう何せでもいいやってんやってんね、うん、その薬剤師さんの方に、ね、見てね、はい、と思ってたんですけどね、そうだったんですね、ありがとうございます、はい、まずき先生だと思ってありがとうございます、ありがとうございます、はい、ということで、はい、よかったです。どうだったの？どうだった？言ったでしょ。ちょっと、いやでも、大丈夫です。そう、ほとんど山崎さんが映ってるだけだから、あの、そう、あ、頭側だから。そう、でもよかった。ありがとうございました。いや、ありがとうございます。なんかわざわざ来ていただいて、こちら申し訳ありません。はい。助かりました。はい。なんか、それこそ、検査の結果で数値がこう上がったり下がったりとか、はい、なんか心配なことだったら、はい、またご連絡ください。はい、はい、また、あの、はい、連絡させていただきます。はい、お願いします。ありがとうございました。はい、今日はありがとうございました。なんかすごい安心して、はい、そう言っていただけると私も嬉しいです。なんかね、適当にこれは絶対にね、飲んでいいって言われたから、これはね、本当に飲まなくていいと思う。ね、うん、ね、コレステロールですもんね。これはね、コレステロール。ね、コレステロールって、腎不全になって尿まで満ちることがありますから、どんなことなのか。置かないことが書いた。
おかないことはね、どの薬にも書いてあるんですよね。だって病気の薬出しますよね。まあ、副作用としてこう、まあ、書かなきゃいけないっていう部分もあるんですよ。でこれは全員の方に起こるわけではないんだけど、もし起こった時は大変だから一応お知らせしてあるよっていうことで書いてあるので、絶対ではないんだけど、だってこれなんか飲みますもん、食べますもん、私。そしたらもうね、絶対やるね。グレープフルーツやめないためには、うん、薬はもう飲まなくていいですね。はい、毎朝ね、グレープフルーツ食べて、ね、うん、あれしてるのにね、フルーツはすごい食べるんですけど、大丈夫ですか？あ、そうなんですね。ね、あ、フルーツ、必ずこんなの器に、あの小さく切ったイチゴからマンゴー、キウイ、パイン、リンゴ、すごい、いろいろ食べる、ね、それからプルーン、それからあと、どうなのかね。それとクルミ、アーモンド、それは全部こんな小さい器なんですけど、その果物全部、バナナ、それからそれを入れて、その上にヨーグルトかけて、そして食べてるんですよ、毎朝。そうなんですね。お嫁さんがそれ作ってくれるんですよ、朝。それでなんか足りないわと思って。でもあんまり、ね、食べ過ぎるのも、まあ良くないっていうか、ね、フルーツも食べ過ぎると、まあ、血糖が上がる方向に行くっていうのと、あとね、肝臓に脂肪肝、肝臓がね、フォアグラになる方向に行っちゃうんですよね。そうなんですか。だからまあ、ご家族ね、たくさんいらっしゃるから、みんなでそうやって、ね、フルーツを作って、ね、ほんの少しずつ、このぐらいのね、小さな、このぐらいの器なんですよ。ちっちゃいのがいいと思う。ちっちゃいのに、いろいろ入っていくのがいいんだと思う。でそれを朝食べて、はい、あとコーヒー、コーヒーも飲まれるんですね、でもコーヒーはね、なんかね、医者に行ったらね、悪いって、そう、本当はカフェインって心臓をちょっとこう負担かけちゃうことが あるんですよね。だからカフェインは本当はあんまり心臓のこと考えたらあんまりほっとは良くない良くないんだけど、でもそんなに濃くないコーヒーを一日一杯だけ、楽しみで、ミルクを少し入れて、これぐらいだったら、そんなに大丈夫ですか？大丈夫です。これでタバコも吸うし、お酒も飲むし、でコーヒーも一日3杯もご飯飲むしってなったら、いや、ちょっとってなるけど、そういうのなければ、薄めのコーヒー1日1杯だけってなったら、楽しみだから、それ以上量増やさないようにしていれば、それでやっぱりね、朝ね、コーヒーとこれだけだったらとっていつも病院で必ずこんな大きなね、お丼にご飯が守れてたんですよ。ご飯が多いんですよね。すごい、それは全部完食したんですよね。いや、やっぱり元気の源はもうなぜ何一つ残さずね、きれいに食べたんですよ。立派ですね。食べ過ぎですね。でうちの子なんかやっぱりね、パンはあんまり食べないんですけどね。ご飯なんですよ。で病院で食べてた、なんかいろんな見つけとかね、そういうのを見て書いてきて、全部カメラで撮って、それを真似して、自分で自分の舞台を作ってるんですよ。素晴らしい、勉強家ですね。でね、味はもうね、なんかあんまり、すごい薄かったんですよ。そうですね。病院は。病院だってね。ちょっと濃くして。ちょっとだったら大丈夫だし、あとちょっとね、酸味入れるとか、なんか酸味はなんか入れてます。あとね、この看護師さん、この看護師さん言ったんですけどね、なんだっけ、何にもその塩分は、あんまり制限しない方がいいって言われたんですよ。人間の体にはやっぱり塩分が必要だから。お医者さんは水だけ飲めって言ってたけども、でもね、水だけ飲んで、でやっぱこれからちょっと暑い季節になったりとかして、汗ばっかりかいてってなると、今度は体の
このミネラル分が汗と一緒に出ちゃうので、でちょっとねお塩も取った方がいいんですよ。うん、そうですよね。うん、だからあんまりなんか塩を取らずに水ばっかりっていうのは、うん、もうかえってねむくむとか、うん、なんていうの、まあ単純に言ったら血液薄くなっていくっていうかね、それも、うん、腎臓とか心臓にも良くないので、でうん、お塩もねある程度取った方がいい。そうですよね。うん、だから食事ちょっとあれして、うん、飲んだらお水を飲んでもいいっていう感じで。うん、そうですね。いいですか。うん、今までそれだけ元気に過ごしてらしたので、そんなに食生活とかも、うん、なんだろう、食生活が今まで乱れてるのが蓄積してってなったっていう感じはしないので。うんうん、もう要するにラーメンとかのインスタントのああいうものは一切食べてないんですよ。あとお酒飲まない、タバコ吸わない、あとはなんだ、なぜあの日本の年寄りだから、で子供たちはねやっぱり若いから、お子さんも若いから、あの油あフライとかお魚も全部揚げたりなんかするわけ。それはねしない方がいいと思う。自分の分だけね、あの人参とか大根とか、こんにゃくとか、あと厚揚げとかそういうの煮て食べてるんです。自分の分だけ。すごいですね。もう私も見習います。いやそんなことない、そんなことない。まだ若いからいいですよ。もうこんなんだったら80、80になったらね、やっぱり自分の好きなもの食べたもの食べたいですよね。本当なんか必要以上に我慢する必要はないと思う。そうなんですよね。ただ毎日毎日それこそ毎日ラーメン揚げ物とんかつとかってなっていくと、いやそれこそ心臓の、あのね血管も詰まりやすくなっちゃうし、コレステロールも上がってるし、血糖値も上がってくるしってなっちゃうけど、でもコレステロールとか血糖値とか、ね、血圧とかも、まあ、血圧ちょっと高かったけど今低くなってるっていうから、100が今で20ぐらいですね。さらに下げる必要もないから、本当ちょっとお薬はこっちに減らして飲んでいってください。ありがとうございます。わー嬉しい。なんかね、一人で、はい、よかったです。外してんですよ。あと袋が全部入ってるから大変ですよ ね、 ね全部で、ね、まとめて入ってるんですよ。朝ね、みんなに見つかったらうるさいから一人でこっそり行こう。取ったして、で、その袋に入れて、ポイッ。でもやっぱり心配でね、やっぱり薬剤師の方にお聞きしたいなと思ってるんですよね。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。よかった。いやよかったです。はい。ありがとうございます。先生も機会を与えてくださいありがとうございます。ね、なんか薬で悩んでる方めちゃめちゃ多いと思うんで、あの的確に山崎先生答えてくれるんで、いや、あの適当にこの薬減らしてくださいじゃなくて、やっぱり深く知ってないとやっぱり任せられないんで、危ないもやっぱり必要なものは薬も絶対にあるんで。まあやっぱりね、なんかお薬やっぱり10種類とか20種類とかね、30種類ぐらい飲んでる方もいらっしゃると思うので、まあそういう方はちょっとカウンセリングを頼んでみてください。いやそれはもうあれですよ、もう死にも直進してる感じですよね。ね、30種類も飲んでたんだね。人間の体ってね、そんだけ薬必要かなと思うんですよね。確かにね、今まで薬って飲んだことなかった。いやもうそれが素晴らしい。この入院するまで何にも薬飲んでないんですよ。何年も。救急車で運ばれて、いやいや言ったらしいっすよ。もう行かないって言って降りたんですよ。そうなんですね。いや元気だ、すごいですね。でもやっぱり降りた時に、車から降りた時に息子そこにいたんですけど、ふらっとして息子に捕まったんですよ。そしたら、ああお母さんダメだよこれなんてね、飲んなさいって言われて、また飲みになって、それも寝ないで座って、救急の隊員の人と喋って、おしゃべりしながら、すごいな。そして行ったらそのまんまもうね、集中しろしぶーっと運ばれて、そのまんま手術ですよ。すごい体験しましたね。もうびっくり、もう嫌だ嫌だっていう話が
手術したその日の晩に、うん、私帰りますって帰らせてくださいって看護師さんに言ってね、うん、またね手術した人もね、うん、だもうそもうこちらで大綺麗だから、うん、あるですよね、うんうん、なんかすごいね看護師さんがどんな感じの早く戻ってくるのって先生私も、うん、マママセンナムしてたんでしょ、うんうんうん、全部聞こえるのね、うんうんうん、そうしてねもう、うん、ここにあのなんていうかあのあれ心臓の造影剤これ入れたらこれをねバッあこう叩くんですよなんか悪口みたいになってきたからやめましょうまあまたはいあのねあのこの後山崎さんだいぶあるからはい、はい、ありがとうございましたはいありがとうございましたすいませんありがとうございますはい。